パン漫才禁止だけです。はい、ということでですね、まあ今日はいつもとちょっと場所が違うと思うんですけど、まあ今日はですね、撮影を僕の自宅でしております。今日の動画の企画は、彼氏かっこ仮の家が同棲準備万端だったら彼女はどういう反応するのかドッキリー。イエーイ。ちょっとみゆにちょルームツアーするから今日は自宅に来てくれっていうお願いをして、まあその時にね、いざ自宅に来たら、え、どうなってんの、なんでこんなに同棲の準備できてんのっていうぐらい、ちょ歯ブラシをお揃いにしたり、まあね、食器がちょっと色違い2つあったり、そういう感じでね、ちょっと匂わせて、まあそして最終的にちょっとみゆにね、俺こんなに同棲の準備万端で気持ちもね行動にも移してるんだから、ちょっとみゆね、どうだって、これを機に同棲どうだっていうのを誘いたいと思います。それでは早速やっていきましょう。来ました、島木に行こう。はいよ。お疲れ。おはよう。寒いよ。はい、まずこのスリッパ。お邪魔します。はいよ。ありがとう。ルームツアーもう始まってますよ。これミユ専用に買った。ありがとう。ちょ、これ冷たいから床が。冷たい。ちょうどいいでしょ。うん。じゃあまずどうぞ。はい、お邪魔します。はい。でリビングに行きましょう。おお。どうですか。ちょっと汚いけど。うん、ちゃんと片付けてはいないんだね。はい、ということでね。はい。まあ、いつもはここでちょっとゆったりしてるんだけど、うん、ちょっとね、ソファ2つあった方がゆったりできるじゃないですか。確かに。ソファを2つ置いてあります。おお。そうね。あとは？あとはまあ結構このブランケットとか結構ふっかふか。可愛い、なんかピンク。触ってみ。え、可愛いね。これちょっとミユのために買いました。あ、わざわざ？そう。ブランケットをこれミユのためにちょっと購入いたしました。ありがとうございます。いいえいいえいいえ。じゃあ一回座んな。じゃあ、じゃあで、まあうん、まあこれとか、これ何、これとかここにこうやって置いて、まあミユとかと自撮りするときとかに、なんかここでインスタライブやったらさ、二人でこうやってゆったりできるじゃん。持たなくても、うん、置かなくてもね。だからこれもミユ専用に購入しました。あ、私専用に。はい。いやいやいや、いいよ。いや、まあまあ落ち着いてよ。まあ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 、まあ、うんうん、はいはい。ちょ、鏡も買ったんだよね。こういうこういう鏡で、えぇー。で、これもこうやってちゃんと、え、照明付きの、すごすぎん、ちょっと。これミユのために買いました。え、嘘でしょ、絶対。だ、新品じゃん。だからシール貼ってよ。ね、まあでもいい感じでしょ、今のところ。めちゃめちゃいいね。はい、ということで、はい、まあ僕のリビングはこんな感じですね。おお、はい、ということで、じゃあ次に行きたいと思います。はい。次は洗面所でございます。はいはい、どうぞどうぞ。洗面所あんま見たことない気がする。あ、確かに覚えてないというか。まあちょっと洗濯物とか干しててちょっと汚いんだけど。すごいね、なんかちゃんと整理整頓されてる。当たり前体操で、この、これ僕の歯ブラシなんですけども、うん、これ、ちょっとミユの歯ブラシで。私の？うん。え、どういうこと？ちょ、用意しました。あ、この日のために。うん、カミソリも2つ。あ、私のと。そう、これミユの毛を剃ってください。ありがとう。僕の毛を剃るんで。やだよ。ほら、これとか眉毛もね、剃れるし。なんかすごい準備が満タン。なんか、女の子連れ込む準備満タンじゃん。そう。やば、まんざらでもなさそう。まあ、これがミユと一緒にお風呂とかたまに入るかもしれないじゃないですか。その時にちょ、これがその防水の音楽のスピーカーなんで、うん、歌を聴きながらお風呂に入って2人で得意な歌を歌える。なるほど。うん、点描の歌をここでハモリの練習をできるわけなんですよ。いや、ここでし何言ってるのこの人。しかもちょっとミユが来てもいいように、ここ、これクレンジングで、これももうミユが使ってるシャンプー。本当に使ってるやつでしょ。うん、怖いんだけど。なんで？ちょっと怖い。わざわざ用意したの？そう。怖いんだけど、いいよ。いいよ。じゃあこんなもんですね、洗面所は。はい。すごいね。はい、意外とね。うん、なんかもう面白いものだらけだわ。はい、ということで次はキッチンです。はい。これ僕アヒージョ大好きじゃないですか。めっちゃ好きだね。アヒージョ、これアヒージョの鍋なんですよ。まあお腹空いて、どっちもお腹空いてる時は2つの方がいいかなと思って2つもう用意してます。いい冷蔵庫だね。いい冷蔵庫でしょ。ね、これミユのために卵も2個用意します。違う、使ってないだけ。卵も2個。毎日一人暮らしの感じなんもないやん初めてだわ、こんな綺麗な冷蔵庫。はい、ということで続いてこちらでございます。はい、まあこんな感じですね。おっと、匂わせが半端ないですね。いや、違いますよ。これもう
僕使ってるんですけど、ミューのためにピンク買っちゃいました。何言ってんの？しかもお皿も2つミューと一緒にお揃いで使おうかなって。これミューのために買ったんですよ。絶対違う気がする。ほんとだよ、絶対いるでしょ。箸だってほら、俺とミューの。この人絶対彼女いますね。これ使える？いない。大丈夫？まあキッチン周りはまあこんなところですかね。まあちょっと危ないものもね、いくつかありましたね。はい、じゃあ次行きましょう。はいはい、ということでですね、はい、まあリビングの紹介終わって、うん、まあ2階に上がっちゃったんですけど、うん、次は1階の寝室をご紹介したいと思います。うん、誰か寝てるな。いや、セルフなんだ、音源だけは。効果のセルフ。じゃあ行きましょう。はいはい。もう、ね、スリッパ履いてないじゃん。あ、脱いじゃった。で、こっちトイレですね。はい。お母さんから教えられて、うん、ないよりかは絶対に生理用品とかあった方がいいよって言われて、ね、僕ちゃんと完備してるんですよ。おお、いいでしょう。はい、まあトイレはまあこんな感じですね。てかもう本当に綺麗だね。それじゃあこっちはダメです、まだこっちはまだダメですね。あ、こっちは最後ですか。はい、こっちは寝室です、とりあえず。じゃあ寝室に行きたいと思います。オープン。あったかい。あったかいでしょ。うん、え、何これ。抱き枕。これだけは高校の時からずっと使ってて、うん、唯一こいつだけは浮気もしない。俺が女遊びをしてもこいつだけは何もない。だろうな。俺のことを大切に思ってくれてる抱き枕なんですよ。みんな平等だよ、これ誰が買ってもこんな感じだよ。うん、これ名前わかる？何名前？パナス。うん、ミユ。え、怖い怖い。もう今今日一で怖いからやめて。うん、ミユって言ってからすごい股に挟むのやめて。やめてそれ。ほんとおしいな。はい、で、まあここ開けます。うん、そしたらおっと、だからこれはちょミユの枕で、これが俺の枕です。絶対違うでしょ。ほんとほんとほんと。え、ガチ怖い。もうガチガチガチ。まあそんな感じですね。ちょっと汚いんですけど。いやー、ちょっとここ匂わせですよ。匂わせルームですよ、さすがに。そうですか。うん、はい、ということで、じゃあとりあえず上に戻りたいと思います。こっちはいいんですか？いいですよ。はい、カモンカモン。見られたくないものがあるんですね、きっと。はい、はい、ということでですね、はい、まあ、僕のルームツアーどうだったでしょうか。いや、意外と男の子にしては綺麗なお家だなって思ったんですけど、まあ、やっぱりなんか所々でね、いろいろ匂わせ系な。ミユのですから、あれはミユのために買いましたよって言ってるけど、実際わからないじゃないですかね、見てる人もね。何がですか、本当にこれミユのですからね。安心してください。この家でまたね、撮影するかもしれないんで、お楽しみにしててください。はい、はい、ということで、この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしております。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。衣装、冷蔵庫とか電子レンジ。いや、マジで、てかこのスポンジがめっちゃ好きなんだよね。なんでそのスポンジこだわんの。いや、もうちょい電化製品こだわってくんない。いるよ、正直いるしょ。え、マジでいないよ。マジでやばい。本気でいないよ。え、だってこのコップとかやばくない。てかガチで買ったからね、あなたのために。いや、でもさ、カメラとか、あのさ、カメラの前ではさ、結構な、匂わせ風みたいな、俺も口笛吹いて言ってたけどさ、全部マジで買ったやつだからね。やばいね、うん、それもそれでやべえよ。まあそれでさ、うん、俺も結構ガチでけじめつけていろんなもん買ったからさ、うん、そのビジネスカップルの枠をそろそろ超えるべきだと思って。マジで一緒に住まない？本気で。住まん。本気で。やだ。住まない、ちょっとでもいい。絶対やだ。3日ぐらいはとりあえず、うん、とりあえず3日同棲してみて、一緒に寝てみて、うん、どうするかとかでもいい。だとしても一緒に住むのは嫌だ。ガチか。うちらってビジネスカップルじゃん。本当に心の底から一回マジでお願い。マジでいい。マジでお願い。本当にお願い。嫌だ。お願い。うるさい。お願い。たまんな。お願い。嫌だってしつこいな。くっそ。しつこい、本当に。そっか。お前本当にうるさい。やっぱりミユと同棲はダメでしたね。いや、いや、うざい。なんでいけると思った。なんでダメなのかわからんわ。いや、こっちがわからんわ。ずっと撮ってましたよ、ちなみに。いつから？あ、もうルームツアーの時から動画回ってます。いや、足りねえだろ。何のために来たのよ、ここに。はい、ということでカメラセットしますね。はい、はい、いはい、ということで、はい、どうでしたか。いや、もう本当に、何がドッキリなの。あの、同棲しないっていうのはドッキリなの分かったのよ。うん、まあ、ちょっと僕がね、ちょっと、うん、
わざとアマゾンで全部購入して、うん、そのミュウとの同棲グッズを揃えたんですけど、ちょっと予想外なことが一つあって、ミュウが、いやなんで私となのキモってなるんじゃなくて、うん、え、本当に彼女いるんでしょ、大丈夫なのそれ、うん、どうせいるんでしょみたいな感じになるのがちょっと予想外でしたね。なんだよマジで。だからちゃんとコップとかも全部買えました。へえ、待って、なんかびっくりすぎて追いつかない頭が。買ってないのは一つだけ。何？枕。あれはマジで元々あった。あ、2個？あ、こいつ多分遊んでます。個人チャンネルでも紹介してるよ。あ、本当に見てみてくださいね、騎士の。ということでね、うん、まあ、皆さんも同棲する前はね、うん、もうあれですよ、同棲してからちゃんと物買ってくださいね、はい、僕みたいにキモがられるんで気をつけてください。はいはい、ということでこの動画が良かったと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしております。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。なんで今日2回これやんなきゃいけないの。確かに、うん、あれこれ2回やってるよね。2回やってる。